風数や谷口の万劇ラジオドラマそんなんやったっけこの始まりってそんな怒鳴りな。いや、ラジオドラマの始まりちょっと分かんないですね、ちょっと。確かに、どうもみたいな感じちゃう、こう、みんな作家さんっぽく喋るんじゃないの、はい、こんにちは、みたいな。あ、なるほど、そう、作家さんっぽくですね。ちょっと、どうも、風水屋谷口でーのラジオドラマでーす。作家さんっぽくないわ。一つも。誰参考にしてるそれ。作家さんで、一応、伊坂幸太郎さんイメージしたんですけど。いや、絶対やってないやろ。生伊坂幸太郎さん見たことないやろ。生伊坂幸太郎さん見たことないです。いや、ちょっとね、とうとう、このラジオドラマ、僕の番も回ってきまして。ついに。はい。で、今回、お呼びさせていただきました。本当は、本当はもっとポップマンの加藤を呼ぼうとしたんですけど。あ、そっち。加藤を呼ぼうとしたの、最初。手違いで、ちょっと浜田さんになっちゃいまして。手違いかい、本で。すいません。全く違うと思うよ。ちょっとまあ、黒髪成人男性でヒットして。なんでラジオドラマで見た目で選んでんのということで、今回、僕の、ゲストは、加藤さん、浜田さんでーす。ありがとうございます。こんにちは。おやっぱさまだです。お前さ、じゃそれより先に、お前寝てるよな。いや、起きてます。いや、ベッドやんな、それ。起きます。起きろ。いやいや起きてますよ。じゃあ寝転びますよ、じゃあ。寝転んでみて、じゃあ起きてるっていうやつ。寝てたやない。寝んな。仕事中に。俺を仕事、このまるでラジオドラマを仕事と捉える人は少ないです。おいて、失礼なこと言うな。あとちょっとフード締めすぎてる気がするけど、なんか。いや、違う違う。可愛くなってるけど。まあまあ、確かにちょっと締めすぎかもしれないですね。ちょっときついっす。うん、違う違う、かぶらんでもいいけどね。じゃあ、緩めろよ。はい、生命線。見せんでええわ。おい。はい。頭脳線。見せんでええねん、一個、一本一本線。はい。第一関節。見たないね。一番興味ないわ。はい、ちょっとね、まあ、今回僕、ちょっと執筆カットしましたけど。言うんや、執筆まで。はい。もう本当に浜田さん、僕は台本書いてそれに当てはまる人とかじゃなくて、もう浜田さんを、もう先にご一緒したいなと思って、浜田さんをイメージして書きました、正直。あ、そうなん、当て書きなん、これ。そうです。あ、なんか俺、そうは思わんかったんけど。あ、そうですか。いや、もう本当に、浜田さんが言ったら一番かっこいいなとか、そういうのをもう考えて書いて。そうなんや。そうやってくれたんや。そうです。もうだから。おお。これ、浜田さん、本当に僕、ファン増えると思いますよ。むちゃくちゃ。はい。一気にやる気出てきたわ。いや、だから、そうです、ほんまに。浜田さんのための、これはラジオドラマですから。わあ、ありがとうございます。しかも、僕だけですか、呼んでいただいたの。そうです。もうね、他はもういらなかったです。いや、不安の方が勝つなぁ。もう、差しで。私ええって、お前仕返ししてない？俺がラジオドラマでさ、お前読んで一回もボケさせへんかったことへのなんか腹いせみたいなしてないよ。ゼロボケの弟役の。のそれじゃないのね。違いますよ、その、もう、浜田さんへの、もう普段の感謝への気持ちを込めてね。なるほど、わかりました。ありがとうございます。じゃあ頑張ります、精一杯。はい。あとちょっと僕分かると思うんですけど、ちょっと僕ブラジルからズームつないでます。絶対ちゃうよ。絶対違うやろ。いや、時差ないね。時差なかったろ、ずっと。時差じいさん。ここに。なんて。時差じいさん。一発目すぎるやろ。速度だけでいくな。はい。ということで、まあ、だらだら喋りましたが、だらだらしたな。浜田さんを僕がイメージして、書いた、ラジオドラマ、タイトルは、関西弁ジェントルマンでございます。皆さん、ぜひ、お楽しみください。それでは、お聞きください。どうぞ。どうぞ。
おっと、お嬢さん、今日もお美しいですね。カバン、わてが持ちまひょか？せーの、関西弁ジェントルマン。わては関西弁ジェントルマン。この日の下で一番活気のある大阪に生まれ、大阪で育ち、死ぬときはイギリスやって決めてる。いや、大阪ちゃうんかい。今日もわてはノリノリやで。しかし、わての仕事は大阪の工場で全国のリモコンの D ボタンの赤を作ってる。全国のリモコンの D ボタンの赤色は全部うちの工場で作っとんやで。わての仕事は大阪の工場で全国のリモコンの D ボタンの赤を作ってる。全国のリモコンの D ボタンの赤色は全部うちの工場で作っとんやで。わての仕事は大阪の工場で全国のリモコンの D ボタンの赤を作ってる。全国のリモコンの D ボタンの赤色は全部うちの工場で作っとんやで。長めのセリフ3回も言うたで。ループしてんのか思ってヒヤヒヤしたんちゃうん。失礼。いやいや、感謝の言葉や。見返りなんかいりませんて。みんなが D ボタン使ってくれたらそれで。わては関西弁ジェントルマンやさかいにおまへんがなっちゅうねん。そしてわてがなんで関西弁ジェントルマンと呼ばれているか、それはある日のことやった。わてがなにわの道頓堀をシルクハットとステッキを持ちながら歩いてるときや。世界を救う装置を開発してるんだ。親父は天才科学者だった。わてとセリフかぶっとるかな。わてがなんで関西弁ジェントルマンって呼ばれてるか回想シーンに入ろうとしてたやろ。かぶせてくるな。すまない、僕は井戸の水を。ここだけの話、僕は世界を救う装置を開発してるんだ。その装置っていうのが。いやいやいや、自分だけキャラ説明すんのやめや自分。でもそれでも君を許そう。なんでかって、わては関西弁ジェントルマンやさかいにおまへんがなっちゅうねん。何？君があの関西弁ジェントルマン？君を探してたんだ。なんやなんや、あんた誰やねん。おっと失礼。他人に名前を尋ねるときはまず自分から名乗るもんやったな。わては関西弁ジェントルマン、以後お見知りおきを。さて、貴公のお名前も聞かせて願おう。僕は井戸の水を。僕は科学者で父も科学者だった。その父が死ぬ間際に残した設計図にはとんでもないものが書いてたんだ。それは。おっとストップや。君、鼻水が垂れとるで。このハンカチを使いなさい。なんでハンカチなんか持ってるかって、わては関西弁ジェントルマンやさかいにおまへんがなっちゅうねん。ありがとうございます。ほんでその設計図に書いてたとんでもないってものは何や。はい、それは。おっとストップや。女性が通る道譲りや。どうぞ。なんで女性に道なんか譲らなあかんかって、わては関西弁ジェントルマンや境におまへんがなっちゅうねん。実はその設計図に書いてあったのは、この世界のすべての言語を統一してしまうという魔法のような機械なんです。なんやって。つまりアメリカの人もロシアの人も栃木県の人もみんな同じ言葉を話せるっちゅうんかい。なんで栃木ピックアップ。そういうことです。ほんならイギリスによる本場のジェントルマンが関西弁を話すかもしれんのか。おっと、お嬢さんドア開けますよ。そしてその機械はすでに完成間近です。ただあと一つ完成のパーツが足りなかった。それがわての D ボタンの赤色っちゅうことか。いえ、関西弁ジェントルマン、あなたののどちんこです。わてののどちんこ。なんで。はい、父は昔あなたにお世話になってました。父がコンビニのレジに並んで、あなたが父の後ろに並んでいました。すると父が iTunes カードが欲しくて一瞬列から抜けて戻ってくると、関西弁ジェントルマン、あなたがお先どうぞやでと、その時のあなたののどちんこが美しく光ってたのに感動し、
この機会が悪い人たちに渡らないように、最後のキーパーツをあなたの喉チンコにしたそうです。そんなことが。わかった。この関西弁ジェントルマン、困った人は見逃されへん。世界中の人間が関西弁になるんやったらわても嬉しい。君の父のためにこの喉チンコを使え。で、どうすればいい？ありがとうございます。では、その喉チンコを素手でちぎって僕にください。え？むちゃ痛そうや。ごめん、やっぱ無理。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。コーナーの感じ。どこ叩いてるもんで。ほんまにね。やめろ。行きづらいんだ、それ。宇宙人のやつ。ちゃんと俺言え。地球人です。宇宙人に寄せんな。どっちかに寄せてほしいと思ったけど。お礼の方に寄せろ。はい、いや、皆さんありがとうございました。関西弁ジェントルマン。台本、脚本を担当しました、風瀬谷口でした。クシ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 。いや、そんなフラッシュ焚かれてないやろ、絶対。お前の部屋で。ああ、本日はね、こんなトロフィーまでいただいて、本当にありがとうございます。毛抜きやろ、汚いな。どこがトロフィーや。いや、本当にね。脱毛とかにも送らんやろ、そんなに。このね、トロフィーもいただいて、ありがとうございました。でも、このトロフィーね、本当に、もう、脚本も僕なんですけども、一番感謝したいのは、出演していただいた、主役兼、主役オブザイヤーの、カイボスター浜田さんです。ありがとうございました。ありがとうございました。クシクシ。ありがとうございました。クシクシ。いや、いい、そんな。浜田さんにもトロフィーが届いてるはずです。トロフィーありますか？トロフィー、こんな素敵なトロフィーをいただきまして。で、耳栓ありがとうございます。嬉しいです、ほんまに。はい。おさむのね、やかましいボケとか、一応シェアハウスなんでね、いつでもこう耳にもさせるように。ありがとうございます。はい、いや、よかったですね。いやー、よかったですか？いや、もうはっきり言って、むちゃくちゃおもろかったっす、俺は。ほんまかよ。いや、もうマジで。いや、もう、その、読み合わせから、で、本番も、もうほんま、笑いこらえるの必死でしたよ。いや、俺らはそうやったけど、読み合わせとか、はい、とか笑ってたけども。いや、まあ、もう笑ってましたね。ギリギリ何回か笑って撮り直しせなあかんかったけど、伝わってるかな。いや、これもね、ぜひ、確かにどう伝わってるんですかね、これもむちゃくちゃ面白かった。もう、俺、ただただクレヨンしんちゃんの映画の最初の10分としか思われへんかったんけども。いや、確かに、クレヨンしんちゃん感ありました。えぐいよ。関西弁ジェントルマン、もうでも、もう完全にハマるさんでしたね。もう、ハマり役でしたね。そうやったん。一応、当て書きしてくれたんやな。いや、そうです、そうです。ほんまによかった。なんかおっと、ストップや、鼻水垂れとるで、とか、あっことかもう。いや、俺言ったことないで。俺言ったことないで。いや、工場の D ボタンの赤色作ってる3回、あれもよかったですね。あれマジでよかった。あれで笑っちゃって。俺なんでこんなこと3回言ってんねやろっていうのが。言った本気出したら同じことを3回録音してかける3してくれればいい話だなだと思う。いいこと。それがよぎったらさ。はいはい。まあ、俺なんかちょっと横になろうとしたの、お前も。やめろよ。まだ仕事やからな。いやいや、そのね。やりがちやけど、ズームとかの時に。おい、寝んな。いやいや、寝てないです、寝てないです。寝てないの？はい。ほんま？はい。寝ましょうか。寝ましょうか。寝てみて、寝てみて、じゃあ一回実際。起き上がってるだけやろ。なんでそれでいけると思うねん。毎回。いや、でもほんまに、これどうでした、その浜田さん、この僕こんな、こんな、興味、なんかそのストーリーとかわかんないですけど、こんな初めて書きましたよ。
やっぱそうやんな。やっぱそうやん。いや、普段の、だから、風水屋のネタでは絶対書いてない。はいはい。ストーリーじゃないですもんね。ま、ストーリー。その、面白いだけを詰め込んだじゃない、ちゃんとストーリーになった。だあ、おさむこんなんもやんねやって思ったよ。いや、僕、うん、僕あれっすよ。小学校の時、本書いてましたからね。本書いてた？はい。え、なんか書いてたの？なんか小説みたいなの書いてたんですよ。え？漫画じゃなくて小説？漫画も小学校の時書いてましたし、うん、で、なんか、ね、本屋さんに全ページ白紙の本が売ってたんですよ、当時。ミスじゃなくて？いや、ミスじゃなくて、あなたの本みたいなタイトルで。ほうほう。それは日記を書いてもよし、みたいな、うん、何書いてもよし、みたいなんで、僕それ、うん、本書いたりしてましたよ。信じられへんねんけど。小6でそれで、今、ナッシングトゥーマッチしてんのお前。今、よいしょしちゃいましたね。嘘やろ。ベンジャミンバトンみたいになってるやん、逆に。どんどん幼児化してってる気はします。そのあなたの本で向き合いすぎたためにこうなったってことか、じゃあ。あ、かもしれないですね。ちょっともう先にやっちゃいましたね、その執筆活動。でもめっちゃ楽しかったし、台本はすごい好きやったよ。ただ、演じるのが恥ずかしかったっていうだけでね、僕が。関西弁ジェントルマン。いや、僕これ、浜田さん来年全然R1 グランプリ全然言ってくださいね。なんで台本別で出んねん、俺が。関西弁ジェントルマン。決勝行くの見えましたから、僕は。衣装とかじゃあどうしたらいいの？衣装は、食い倒れ人形の格好してもらって。めちゃくちゃアホやん。ちょっとステッキとか持ってもらって。ああ、これじゃなくて。だ、食い倒れ人形と、ケンタッコ、おい、寝んな寝んな先輩が喋ってる時に、仕事してる時に。寝てないです。いや、寝てたよ。今は起きてるけど。いや、寝てないやろ。寝てる。寝てるやろ。寝てるやん。え、何にしてんの、それ。いや、マジックです。どっちかな。これじゃあどっちか当ててくださいね。寝てるか起きてるか。はい。いきますよ。うん。起きてる。正解。いや、簡単すぎるやろ。寝てる。正解。簡単すぎんねんって。いらんって。背景とかでわかんのよ。背景め、憎む背景。憎む背景。あ、これはどうですか、これ。それはだから、もたれかかってんじゃないの。ああ、正解です。いや、おもんな。おもんないクズ出すな。あ、本編と関係なさすぎんねんけど。え、これさ、じゃあ聞くけど、どういう時に思いついたの？これはでも、劇場からお家帰ってる途中です。うん、ああ。お仕事の依頼いただいて考えてた時ってこと、はい、はい、そうですね。もう歩きながら考えて考えて書いて、うん、浜田さんのことをもう考えて考えて書きましたよ、でも。ありがとうございます。そうやったんや。今日このその収録あるってなって、うん、浜田さん、マジで僕、夢出てきましたからね。あ、そんなに考えてくれてたの？いや、考えました。なんか、僕が楽屋で、誰かわかん、もう全然覚えてないですけど、誰かと喋ってて、むっちゃ盛り上がってたんですよ。うん、ほんなら、その後になんか浜田さんが僕の横座ってきて、うん、えらい楽しそうだったな、っていう。なんで俺がやきもち焼いてんねん。なんでお前のこと誰かに取られるかもって思っちゃってるのっていう夢見て起きてこれやってますから。もうそんだけもうほんま浜田さんのこと考えてましたよ、今日この収録まで。まあ夢見てくれたもいいけど、お前ずいぶん起きるのギリギリやったな。いやいや、違います、違います。ちょっとヒゲ剃っつって、あとこの昨日発売したジャンプ読んでて。ちょ、見せんなよ浜田さん。ワンピース単行本派なんですよね。俺ワンピース単行本で読んでるよ。第、1010話、覇王色。助けろー！言うな言うな、お前セリフ、お言うなよ、マジで言うなよ。お前タイトルでも、おやめろやめろやめろ、ネタバレすんな。おい。言っていいかどうかもわからんのに。
これをこういう YouTube 載せていいかもわからんのに。まあまあでも絶対今のしてないんで、ね、ネタバレはしてないんで、ね、なんかしてたけどな、覇王色とか。いやーでも本当にね、浜田さんでよかった。そう思ってくれてるやったらマジで嬉しいけど、うん、これちょっと僕正直第2弾全然やりたいなと思いましたよ。関西弁ジェントルマン2ってこと？関西弁、帰ってきた関西弁ジェントルマンか。帰ってきた関西弁ジェントルマン、帰ってきた関西弁ジェントルマンか、関西弁ジェントルマンシス。ちょっと待って、関西弁ジェントルマンこの話で何もしてない。その手術を拒否っただけやんか。なんか助けたとか敵倒してどっかのジェントルマンの聖地に向かったとかじゃないやん。まあまあそうっす。帰ってきたとかないやん。せめてイギリスに行くとかがいいけど。あ、じゃあ関西弁ジェントルマンイギリスへ行く。めっちゃいい。ちょっとそれはむっちゃいい。むっちゃいいっすね。むっちゃいいし、その言ったら機械作ってる人がどうなったかとか、はい、気になるとこ多いのよ、関西弁ジェントルマン。で、本場のイギリス弁ジェントルマン現るとか。イギリス弁、イギリス英語ってことね。イギリス弁ジェントルマン現る。イギリス弁ジェントルマンはマジでいいな。いや、ちょっと敵っぽいというか、まあ師匠になるんすかね。いいやん、いいやん。その笠谷さんとかでもいいし。ああ、いいっすね、いいっすね。うん、俺片言やったら英語喋れるからさ。あ、そうっす、ほんまっすね。うん、で、まあ、ゆくゆくはかで帰ってきた関西弁ジェントルマン、うん、で、現る栃木弁ジェントルマン。出た、なぜか関西弁ジェントルマンが気にしてる栃木。お前がなぜか一瞬だけ突っ込んだあの。なんで栃木ピックアップ。お前あれ俺笑おうそうとしてるだけやろ。いや違う、あれちゃんとツッコミ入れないと。その関西弁ジェントルマン変なこと言いすぎて。いやちょっとそれやと楽しみやけど、まあこのもし再生数がめちゃくちゃ伸びたら、はい、劇場の人も動いてくれるかもってことやな、さすがに。まあそうですね、再生数よかったらほんまに関西弁ジェントルマンちょっとシリーズ化しましょうよ。さ、ちなみにでも誰も2回目の脚本とかはやってはらへんから。ですよね。あんだけ面白かったその坂本さんの脚本とか堂前さんのやつでもやってないから。いやちょっとだから関西弁中ちょっとマジで行ったら第2弾やりましょう、うん、ちなみに何再生数ぐらいってできるんですかね。ね、あ今ちょっと来ました、100再生で。少な。俺らがちょっと頑張ったらいけるよ、押すの。おい、ちゃんとくしゃみ出すなよ。くしゃみ止めようとすんねん、そういう時。出しきんな。いや、家でしかもうくしゃみできないんだ、今。いや、そうやけど。気持ちいいけどさ。いや、だから、ちょっとほんまにじゃあ、5000再生。いや、ちょっと多いな。いかん気がするよ。ラジオドラマなんでね、ラジオドラマ、ちょっとこう、やっぱまず難しいとこありますもんね、ちょっと。そうそう、多分5000って相当いいラジオドラマでしか言ってないんですよ。なるほどね。じゃあ、2000。ちょうどいいラインかもな。ギリギリ行くか行かんか分からんかもな。しかもこの、やっぱね、いろんな芸人さん出会ってたら、その、うん、いろんな、その分、いろんなファンの方見てくださいますけど。確かに、確かに。もう、ここはもう、浜田さんと僕のもう、2人ですから。一人頭1000人ぐらいのファン見てくれないと。いかんぞ。これはいかんぞ。2000いったら、ちょっとスタッフさん、うん、ちょっと動いてください。第2弾。どうお願いしよう。お願いします。はい。関西弁ジェントルマン、イギリスへ行くで。はい、楽しみですね。はい、まあそういうことで、まあいろいろありましたけども、あ、はい、なんか浜田さん言いたいことあるか、うん、言いたいこと、はい、言いたいことはないですけど、告知なんかあ、告知はダメです、すみません、告知は、あ、告知ダメですか。はい、すみません、告知はダメです。その私利私欲に走ってる関西弁ジェントルマンのお仕事を今やっていただいたんで、はい、
ちょっとここ1年ぐらいは、ちょっと私利欲の行動とか、紳士っぽくない行動は、ちょっと契約違反で、ちょっと。そんな、ハリウッド映画みたいになってんの、これ。違約金発生しますんで。最悪。なので、ちょっと、ここ1年ぐらいは、紳士に、私利欲に走らずに。わかりました。はい、なので、告知も、まあ、すいません、遠慮していただいて。じゃあ、言えることなんて何もないです。あ、ないですか？はい。わかりました。じゃあ、ちょっと浜田さんからないということで、うん、フースウェアからは、壁ポスターさんいっぱいライブ今出てますので、皆さんぜひ見に行ってあげてください。お前がジェントルマンやんけ。お前やんけ。人のことを告知してくれてよ。はい、ということで、ラジオドラマ、フースウェア谷口会の、関西弁ジェントルマン、ゲスト、兼主役、兼ヒロイン、兼ヒロイン、脇役兼、悪役兼、ストーリーテラーやってない、主役しかやってないよ。壁ポスター浜田さんでした。ありがとうございました。大成目指せ続編ね、もしかしたらコメントが爆裂してたらそれはそれであるかもしれないですね。再生数があれでも振るね、まあ、まあ悪わがいしましたけども、はい、とりあえずいっぱい再生してください。聞いてくれてありがとうございました。ありがとうございました。それでは第2弾できますように。さよなら。わては関西弁ジェントルマンや堺におまへんがな中年中年。